Stand by for action. We are about to launch Stingray. Stingray! Anything can happen in the next half hour. また真っ白な立派なお船、青い海、そして真っ白な船体。船探しは大成功。この船には1000万ドルの金貨がある。その持ち主は俺一人。一緒にいたやつらバカを見た。あのバカどもが島から救い出される頃には安全なところに逃げてる。1000万ドルの金貨はそっくりいただいてな。いや、本当に悪いやつですな。船長のくせに1000万ドル独り占めにしようというんですな。ララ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 ラ。おや、前方に現れたでっかいでっかい氷の山、氷山。悪い船長、ウイスキーラッパ飲みしている。近づいてくるのも知らないおっさん。大変だ、氷山だ。大変、氷山。わあ、今頃驚いたっておしまいだ。ほら、正面衝突。みるみるうちにこの船は横へ横へと傾い、金貨、俺の金貨。一巻の終わり。おっさん、諦めた方がいいですよ。悪いことをしようとしたんだからね。この南極の近くの海、昔から船が沈んだというお話の多いところです。それから半年後、北アフリカのカサブランカ、最新式原子力潜水艦スティングレイが止まっていました。おや、フォンズがのんびり、真っ赤なトルコ帽。まったくカザブランカってとかいいとこだな。あ、そうだ、司令部に報告しなきゃ。スティングレイより司令部へ通常報告、どうぞ。スティングレイ、どうぞ、どうぞ。アトランタ注意、本艦は2時間後にカザブランカを出発、基地に向かいます。どう、上陸して楽しかった？そりゃね、君にお土産買ったよ、かっこいい帽子。オインクも今かぶってるよ。ありがとう、フォンズ。トロイ艦長、お願い。どうしたの？聞こえる？聞こえるよ。そこにいるんでしょ？いや、それがマリーナと見物に行って。あら、見物？私のお誕生日のプレゼント買いに行ったんじゃないの？約束だったのよ。そういえば、あれ？あ、もしもし。切っちゃった。まったくもう。一方、トロイ艦長、海底の国の生まれのマリーナにカサブランカ名物をご馳走しようとしているわけです。どう、マリーナ、楽しかった？よかった。フォンズがいなくて残念だけど、一人はスティングレーで留守番してなきゃね。そうですよ、いつ緊急指令が入るかわからない。ところが生まれつきのんきなフォンズ、酔っ払っちゃった。
旦那。旦那。だ、誰だい？こんばんは、旦那。これあんたの船だろ。いい船だな。のこのこ乗っちゃ困るよ。いやいや、心配しなさんな。おいらがこんな船持ってたら何をすると思う？海底の宝物を探しに行く。さっさと降りてくれよ、艦長が。宝物、宝物だって？そうさ、お若いの、宝物だ。そのありかを知ってるのはこのおいらだけだ。おいらの兄貴は半年前宝島に探検に行って宝を手に入れた。ところが帰りに船もろとも沈んでしまったんだ。その場所分かってんのかい？兄貴は船が沈むとき手紙と海図を瓶に入れ海に放り込んだ。それが最近になってやっとオイラのところに届いたんだ。どうだい、500ドルでこの海図を買って宝探しに行ってみる気はないかい？500ドル？そうさ、若いの。なるほど、安すぎるな、それっぱかしで譲るのは。待ってくれ。せっかちだね、おじさん。じゃあ500ドルあるかね？200ドル。あばよ、若いの、残念だが。あと300ドルありゃいいんだろ。300ドルだって？何するんだ？貸してくださいよ、後で言うから。わけも聞かずにそんな大金。でも。ダメだ。とにかくスティングレイに帰っていろ。缶を放りっぱなしにしてくるなんて。お願いつよ、お互いの幸せのために。フォンズ、いい加減にしろ。ここでフォンズは考えた。ああ、そうそうそう、艦長、忘れてました。アトランタに誕生日のお祝いを買いに行ったんだろうって言ってきましたよ。しまった、忘れるとこだった。ほら、300ドル。いやー、これと。じゃ、留守番頼むよ。マリーナ。マリーナ。やれやれ、どこ行ったんだ。買い物どころか迷い子探しだ。まったくもう。200、300、400、500ドル。いや、ありがとうや。それじゃあこの海図はお前さんのもんだ。宝物も一緒にね。航海の安全をおいら祈ってます。とにかくスティングレーはマリンビル基地に帰りました。そりゃそうです、任務は宝探しじゃございません。海底人の地上征服を防ぐことです。でも兄さんの持ってた海図だって言うから確かですよ。そんなおとぎ話に構っちゃいられないね。潔く騙されたことを認めろ。はっ、宝も。いや、言ってみたって損はないですよ。ちょっと寄り道でいいだけですよ。ずうずうしい。もうお前の言うことは聞けないね。おかげで大金は借りられるし買い物はできずだ。その上パトロール規則まで破れっていうのか。とんでもない。基地へ帰るんだ。もう馬鹿げた話はやめてくれ。そう、もっともですよ。俺、よっぽど信用ないんだな。ねえマリーナ、君どう思う？わからない？ち、確かに宝物があるって証明できりゃ艦長だってうんって言うんだけど、でもしょうがないな。君に相談したって無理だよね。わかってるんだ。まあ宝物が逃げ出すわけじゃないし、じっくり考えるとするか。じゃあおやすみマリーナ。困ったね。まるっきりこのフォーンズ信じちゃってんですからな。あんなへんてこな親父の言ったこと。ほう、洞窟と書いてる。本当にあれは船長の弟ですかな。あれは、おや、マリーナの様子が変ですな。何をやるんでしょうな、何をやらかすん。マリーナが操縦席で何かやっております。お、スティングレーがぐるっと進路を変えた。おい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 、黙ってろってさ。これがまた素直に言うことを聞くペットのオインク。一方、トロイ艦長とフォーンズ、そんなことはちーっともご存じない。全然のんびり平和グースかねる。その間にスティングレイは岸と反対の方へどんどこどんどこ進んでいく。二人は知らずにグースかグースか寝ている。こうなるとオートメーションドライブ楽ですな。
二人はまだまだぐっすり寝ている。知らないよ。原子力潜水艦残ったからどっかへスーッと飛んでっちゃうんだ。はあ、もうそろそろマリンビルに着く頃だ。現在地を確認してくれ。はい、艦長。おはよう、マリーナ。艦長、変ですよ。コースからうんとそれてます。自動操縦装置は故障したのかな？ほら、見てください。南南西1425。もう南極は目と鼻先です。だから…怒られるかもしれませんけども、あの宝物はすぐこの近くにあるんですよ。おい、ファンズ。じゃあお前こっそり進路を。艦長、嫌になっちゃうな。僕は進路を変えたりしませんよ。なぜこんなことになったのか分かりませんけど。じゃあ誰だ。他にオインクとマリーナしかいないんだぞ。そうか、マリーナ。マリーナ、分かった。きっとマリーナがやったんだ。またきっと宝探しを手伝ってくれるんですよ。許しちゃってください。あの、基地にこのこと連絡しましょうか。いや、いいよ。マリーナが叱られる。その宝物とやらはこの近くにあるんだな。せめて300ドル分だけ取り返すとするか。やっぱり話せる。1000倍ぐらいになりますよ。そいつは信用できないね。さて、こうして宝探しに出発したスティングレイ号です。がっぱり宝物持ってきやすかね。さあ、いよいよ目的の海域も近い。ここだろ。宝物はどこだい。まさかプカプカ浮かんではしませんよ。海底でしょ。海の底にはどんな危険があるかわからない。スティングレイは急降下しました。二人は舵にかじりついて一生懸命。ほら、なんという不思議なこと。ぐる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 。すごい潮流だ。沈没しちゃうぞ。まるでスティングレイは木の葉っぱみたいのように。今のうちに帰りましょうよ。遅い、渦巻きだ。大変だ、スティングレイが沈んじまうよ。トロイ艦長をしっかり舵握って。神様、ほら、スティングレイはここじゃめちゃめちゃ。おい、緊急安定装置のスイッチを入れろ。ほら、まだまだぐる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 回っている。海の底へまっしぐら。品物は倒れる、流れる。あ、海図までがどっかへ。わ、宝物の地図がどっかへ飛んでっちまう。早くしろ、巻き込まれていく。こんなとこでのんびりしてるとこじゃないよ、フォンズ。トロイ艦長、トロイ艦長頼むぜ。お、大丈夫。ああ、助かった。よかったよかった。よかったね、皆さん。さすがにトロイ艦長。さて、魔の渦巻きの中から抜け出したスティングレイはどうなるでしょう。とにかく応急修理だ。第一に僕の頭のでっかいコブ。マリーナに頼めよ。このことじゃ彼女はお前の相棒だろ。ここは一体どこだ。おい、深さはたった10メートルだぞ。おかしいな。しかし震度計は別に狂ってないようですよ。まあすぐわかるさ。てなわけでスティングレイはひとまず浮かび上がりました。そしてどんどん進んでいきました。で、出たところがどこだと思いますか。変な洞窟の中。そういえばフォンズが買ったあの海図に洞窟と書いてありましたな。どこでしょう、艦長。分からんね。とにかくよく調べてみよう。こちらは最新式原子力潜水艦の海底パトロール基地マリンビル。スティングレイが行方不明になって大騒ぎ。司令部より捜索船2号どうぞ。現在位置より進路北北東1500に取り、第4海域を操作せよ。さらに北方の海域には5号を派遣する。捜索船2号より司令部へ。同海域にはスティングレイの姿は見当たりません。司令部より全艦船へ、スティングレイを全力を挙げて捜索せよ。司令部より捜索船2号、直ちにカサブランカ付近の海域をくまなく捜査。5分おきに報告せよ。了解、どうぞ。どこに行きよったんだ。一体どこに。
こんな大騒ぎしてんのに3人いい気なもんですか。宝物。うわぁ、気味の悪い金髪のお化け。ご覧なさい、坊ちゃんお嬢さん、目もまばゆいばかりの、まあピカピカ光った宝物、ダイヤモンド。うわぁ、宝石、ピカピカ、真珠の首飾り、ゴミ箱みたいにゴロゴロ。なるほど、こりゃ一本参ったね、フォンズ先生。おい、動くな。宝物を取りに来たに違いありません。こんなこともあろうかと準備はできているのじゃ。貴様たち、生きて帰れると思ったら大間違いじゃぞ。ほら大変だ、出来損ないのタラバガニみたいなやつが出てきた。お化けがスティングレイをこんなところへ置きっぱなしにしてどうするんでしょうな。おや、あれや、見たような顔が牢屋の。あら、トロイ艦長。やだよ、捕まっちゃったよ、この。誰もいない。あいつらマリーナをどうしたんだろう。神様、無事でいますように。僕は責任がありますからね。あんな怪獣さえ買わなきゃ。司令部じゃ我々の居所も知らないんだから、まず救助される望みはない。とんでもないことになっちゃったよ。マリーナが隣にいるか調べるんだ。そこでトロイ艦長、コツコツと叩いてみた。こちらは隣の牢屋。おや、マリーナとオインクがいた。ありゃ、オインクですよ。おいマリーナもオインクもいるんです。おいマリーナもオインクも無事です。今度はマリーナじゃないぞ、あっちからだ。なんだあれは。石が動き出した。何でしょう。俺は人が来るのを待ちかねてた。海底パトロール隊員だな。ナンパしたのか。いや違う。船は使えるんだな。使えることは使えるが、こんなところに捕まってちゃどうにもならない。そりゃ心配ないさ。俺にいい工夫があるんだ。ここに閉じ込められて半年、俺は一つ一つの牢に抜け穴を作った。一方、キツやスティングレイの手がかりがつかめないで大騒ぎ。世界中の海を探し尽くして、もう残っているのはあの白いとこ一箇所。お父さん、もし見つからなかったらどうしましょう。諦めるのは早い。8号からの報告を待て。捜索船8号から司令部へ。こちら司令部、どうだ。東海域にも見当たりません。そうか、了解。次の司令に待機していろ。了解。もうダメだわ。あの白いマークのとこにもいなかった。心配そうなサム司令官。全捜索船へ。もう一度捜査しろ。こんなところにいるんじゃわからないはずです。大丈夫かい。さあ艦長、逃げ出すんだ。宝物を持って。方法は一つしかないのじゃ。はい、分かってます。300年も宝物を守ってきた。みんな渦巻きや氷山でナンパした船からせしめたものだ。これを守り抜き、人間どもに渡さぬためにだな。あいつらを皆殺しにするのじゃ。あの娘も。そうじゃ。あの海底人の女も我々の敵じゃ。まことに。そうです、王様の霊の手でゆっくりと。わかっておる。あれであれ、楽しみじゃぞ。あいつら拷問で苦しみながら。その通りで。さあ、早く来い。おい、こっちじゃない。スティングレーは向こうだ。分かっておる。宝物はこっちだ。そんなことしてる暇はない。早く脱出するんだ。あれを持っていけないなら行かない方がマシだ。手を挙げろ。おい、王様、3人が逃げたぞ。本当に悪いやつだな。あれやられた、ザマビロ。早く逃げろ。止まれ、撃つぞ。
私が知らせたんですよ、王様。分かったでしょ？あんたの手下になるって言ったのは嘘じゃないって。大丈夫だよ。艦長は逃げた。助けてくれるさ。そうはいくか。すぐ引っ捕らえてやる。何言ってんだよ、タラバガニのお化けめ。お前たちに捕まるようなトロイ艦長じゃない。艦長危ない。まだ出ちゃダメだ。ほら、変なお化けがのこのこ歩いてきた。影も形も見えません。何？仲間を痛めつけてやれば必ず飛び出してくる。そこをすかさず引っ捕らえるんだ。あの船長のやつはどうします？あいつは信用できる。欲のためには仲間でも殺すやつじゃ。おや、トロイ艦長、あんなとこに隠れていた。まだ出ちゃ危ない。邪魔見ろ。俺の言う通り宝を持って逃げてりゃこんな目に遭わなかったんだ。まだ負けるもんか。負けない。ほざいたな。よし、始めろ、ブラック船長。トロイのやつに気をつけろ。こりゃひどいことをする。フォンズ頑張れ。マリーナちゃんしっかり。これじゃトロイ艦長手も足も出ない。艦長しっかり。もっと引っ張れ。雨じゃあるまいし、まあビカビカ伸ばして。マリーナ痛いでしょ。ほらフォンズが汗びっしょりだ。頑張れフォンズ。もっと引っ張るんじゃ。なんとかトロイ艦長をおびき出そうというつもりらしい。だがフォンズとマリーナは頑張っています。名誉にかけて。こいつ強情なやつだ。呼べ、トロイを呼ぶんじゃ。いやだ、呼ぶもんか。偉いぞフォンズ、立派です。もっと強く。痛い、痛いでしょ。痛い。トロイ艦長、何始めたんだろう。使えるのかい、この大砲が。どういう意味だ。待ってくれ。助けてくれ。手間取りましたね。海底人の大砲なんて初めてなもんでね。いや艦長、よくやった。よくやりましたよ。こうしてスティングレイは無事に基地に向かいました。宝物なんか捨ててったところが偉い。ざまあないね、こりゃ。宝物？海図？船長？さっぱりわけわからん。こっちは七つの海をくまなく探して心配しておったのに、どうやってそこに着いたかわからんだと。それどころじゃなかったんです。海底人に捕まってしまって。よしよし、もういい。その話はやめだ。これ以上質問はしないことにするが、今後はだな、パトロール中は必ず艦の行動を基地に報告するんだ。私も本当に心配したわ。ああ、そういえば誕生日のプレゼント忘れたのね。いや、それがつまりああなっちゃってこうなっちゃったもんだから。なんだい、何を言ってるんだ。みんなでこれから買いに行こう。ついでに町一番のレストランでみんなにご馳走するよ。どうせ艦長のおごりならもう一番高いもんバクバク食べちゃおうか。そうそう、どうぞ。どうせお前が払うんだからね。それで300ドル貸し借りなしだ。ずいぶん食べられるぞ。つまんないこと言っちゃったな、この口は。恨めしいや。Marina,
Aquamarina, why can't you whisper the words that my heart is longing to hear? Your magic to me, a beautiful mystery. I'm certain to fall, I know, because you enthrall me so. Marina, Aquamarina, why don't you say that you'll always stay close to my heart?